はい、こんにちは、まためです。本日はですね、ユニクロが年末祭スタートということで、めちゃくちゃお得なセールが始まったので、そちらについての動画になります。皆さん、年末祭チェックしてますか？いつも以上にですね、お得に購入できる特大企画になっています。しかも今回ね、セールになってるアイテムのラインナップめちゃくちゃいいので、ほんと期待しててください。おまけに今買ってすぐ着用できるラインナップがたくさんあるので、これ見逃すのめっちゃもったいないんですよ。とはいえ、対象アイテム数も多く、どれ買えばいいかわからないって人も多いと思います。安くなってるからといってあんまり使えないものまで買ってしまうのはお金の無駄ですし、別におしゃれになれるわけでもありません。ということで今回は年末祭で狙うべきアイテムを5つ紹介していきます。この動画さえ見ておけばユニクロでいつも以上にお得に買い物できて、誰よりも賢くコスパよくおしゃれになれること間違いなしなので、ぜひ最後まで見てください。まず一つ目はこちら、ユニクロが誇る神ダウン、ハイブリッドダウンパーカー。これなんとね、今9,990円、1万円以下で購入することができます。まだね、おしゃれなダウン持ってない人、絶対買った方がいいです。ファッション用途のダウン持ってないよって人はこれね、必須です。まあ、僕このハイブリッドダウンパーカーシリーズって、初代から全部持っていますし、平野歩夢選手モデルみたいなね、ちょっとアッシュみたいなものも含めて全て所持しているんですけど、最高傑作がこちら、今買える、1万円以下で買えるハイブリッドダウンパーカーになっています。どんなアイテムなのかっていうと、そもそも全部がダウンなわけじゃないんですよ。このアームの部分とかは吸湿発熱中綿になっていて、動くとあったかくなっていくよっていう作りになっています。じゃあなんでね、全部ダウンにしてないのかっていうと、アームを細く見せるとダウンって結構すっきりとね見せることができるわけです。ダウンジャケットって確かにあったかくて冬を越せるアイテムですけど、何が弱点かって言われたら、ボリュームがありすぎてモコモコ見えてしまって太って見えてしまう、スタイルが悪く見えてしまう。だからおしゃれに着こなすにはハードルが高いっていうところが弱点なんですけど、じゃあその弱点どうやって解消すればいいかっていうと、このアームの部分をスッキリと見せるっていうのが重要になってくるわけです。だからこそここダウンじゃなくて吸湿発熱中綿にすることによって、スッキリと細く見せるようなねダウンを作っているわけなんですよ。これね、適当に羽織ってみてください。小顔効果もすごいですし、すごくスタイリッシュに見せることができます。なのでね、ファッションあんまりね自信ないよって人でも羽織ってかっこよく見せられる、そんなダウンジャケットになってます。でこれまでにね、このハイブリッドダウンパーカーって何度も何度もねマイナーチェンジアップデートを繰り返してきたんですけど、このモデルってね、ほんと最高傑作になっていて、今までのいいところ取りされてるわけですよ。例えばホワイトマウンティアリングとコラボした時の良さが活かされていて、まあ、ホワイト特有のダブルジップで装飾性があったりとか、ホワイト特有のパターンの綺麗さとか活かされていて、このフードの立ち方も良くなりましたし、アームも前振りになっていますし、シルエットすごい綺麗になりました。でジルサンダーコラボもやったんですけど、ジルサンダーコラボの良さも活かされていて、例えばここね、普通ここのポケットの部分ステッチ入るんですけど、入れてないんですよ。すごいミニマルな仕様で、よりシンプルな仕様になってたりとか、これまでのいいとこ取りをしたほんと究極系のダウンになってるんで、これをまだ持ってないって人はほんと騙されたと思って、一度でいいからせめて試着だけでもしてほしいです。絶対買った方がいいアイテムです。でしっかりと防寒性もあるんで、インナー工夫すれば冬をね越すこともできますし、着膨れせずにすっきりとおしゃれに着こなすことができます。まあ、ただね、逆に言うとすでにまあ10万円以上のね超お気に入りのダウン、かっこいいダウンね持ってるよって人がわざわざ買い足す必要はありません。まだ持ってないよっていう人はね、ユニクロで1万円でこれゲットしておくのがおすすめです。続きまして2つ目はこちら、ウルトラライトダウンジャケットかっこ 3D カット、5,990円。まあユニクロが誇るね、定番中の定番ダウン、ウルトラライトダウンジャケットシリーズです。その中でも一押しアイテムがセール対象になっていて、これすごくおすすめです。まずどんな人におすすめなのかっていうと、旅行だったり出張に行く人特におすすめで、あとはですね、ポケットダブルで使用したいっていう人には超絶おすすめです。逆に言うと持ち運ぶ必要ないなっていう人は全然ね、このハイブリッドダウンパーカーを買った方がいいと思ってるんですけど、そうじゃなくて旅行とか出張とか、まあそういった理由がなくても、まあバッグの中に入れておきたいなっていう人に超おすすめなんです。なんといってもポケットダブルで携帯性抜群なんですよ。これ折りたたむとポケットダブルになって、このちっちゃい袋に入るわけですね。そこから出して突然寒くなったら着たりすることができる。でシワとかもね気にならないんです、素材感的に。なので超便利なんですけど、実際見た目どうなのかっていうと、めちゃめちゃおしゃれな作りになってるんですよ。このモデルは本当おすすめで、まずワイドキルトになってるのが特徴で、ここのキルト幅って
ていうのは結構長めに取られていて、ステッチの数が相当少ないんですね。これ通常モデルだともうちょっと多いんです。2倍ぐらいあるんですけど、このステッチが減ることによってカジュアルさっていうのがだいぶ軽減されていて、大人っぽく着こなすことができるようになっています。で、 3D カット仕様っていうところでパターンもすごい綺麗で、シルエットもすごくねよく見せてくれますし、これが約6000円で買えるっていうのはもうほんと奇跡で、持ってても感じるんですけどめちゃめちゃ軽いですし、実際僕これ旅行行く時とか必ず冬まで持っていくんですけど、着心地も良くて超便利です。で、本当に実際にポケッタブルで使うんですよ。これはポケッタブル〇〇ってアイテムって意外とポケッタブル仕様しないこと多いと思うんですけど、これめちゃめちゃ使えるんで、遠出する時とかに持っておくと超便利です。まあ、結構小さく畳めますし、かさばらないので全然場所取らないわけですよ、バッグの中とかでも。それなのにこんなあったかいアウター持ち運べて、寒さに耐える必要なくなるんで超おすすめです。続きまして3つ目、こちらエクストラファインメリノウールクルーネックセーター2990円、ユニクロが誇る最強ニットですね。定番中の定番ニットになっています。これどんな人におすすめなのかって言ったら、アウターを脱いだ時もかっこよく見せたい人、まあ、何がいいのかっていうと、ハイブランドにも負けないほどの高級感があるわけですよ。本当に上等なウールを使っているんで、ツヤ感ってのがすごいんです。鈍いツヤが出ていて、ハイブラ顔負けの素材感になっています。おまけに洗濯可能、ユニクロってライフウェアをコンセプトとしているブランドなだけあって、まあ、これ使い続けてたまにクリーニング出さなきゃいけないなんていうめんどくさいアイテムじゃないんですよ。普通に家庭で洗濯できます。しかも何度も洗濯してもなかなかダメにならないです。おまけにこのね、卒のないデザイン、いわゆる癖っていうのがないわけで超使いやすいわけです。なのでインナー用途でも頑張ってくれるし、1枚で着てもかっこいいし、ほんと万能なアイテム。まあ、これ1枚持っておくと秋冬トップス迷わなくなりますし、大人っぽさも確保できるんで、コート脱いだ時もやっぱ安心なわけです。まあ、逆に言うとね、癖のないアイテムになっているんで、無地のトップスちょっとシンプルすぎてもうつまんないななんて人にはねおすすめしないわけなんですけど、まあ、あとあれか、防寒性がそんな強いニットじゃないんで、防寒性求めてるって人にはそんなおすすめではないです。そうじゃない人にはかなりおすすめで、とりあえず1枚は持っておきたいニットです。続きましてこちら 3D スフレイヤンモックネックセーター2990円。もうこれはね、ニットのチクチク感が苦手な人全員着用してほしい、それぐらい着心地がいいアイテムです。ニットって結構フォーマル寄りのアイテムなんで大人っぽく見せられるんですよ。で、しかもあったかいじゃないですか。だから秋冬はニットを避けると結構おしゃれしにくくなるんですけど、とはいえチクチクするのが苦手でニットが着用できないなんて人も多いんじゃないかなって思います。僕もそのうちの一人なんですけど、これはねチクチクしないんですよ。おまけにモックネックになっていて顔を小さく見せてくれるんで、これ着用するだけでスタイル超よく見えます。小顔効果抜群です。で、さっきと同じで無地ではあるんですけど、この編地とスフレの風合いによって地味にならないんですよ。装飾性がしっかりとあるわけです。意外とねこの表情がね強く出ていて、合わせやすいんですけど差別化が効いてるアイテムで、おまけにスタイルもよく見えてチクチクしないんであったかいと、もうほんといいとこ取りのアイテムで、ユニクロってエクストラファインメリノウールシリーズあるし、プレミアムラムシリーズあるし、カシミヤシリーズがあって、ニットもほんとね他の枠ないんじゃないかなってぐらい定番アイテムが揃っていて強かったんですけど、その牙城を破ってきたのがこのねスフレイヤンシリーズで、めちゃめちゃおすすめです。ただやっぱモックネックアイテムになるんで、首前にそもそも生地が当たるのが嫌だっていう人もねたまにいらっしゃるんですけど、そういう人はねやっぱモックネック自体はね避けた方がいいかなって思います。続きまして5つ目、ヒートテックインナー、だいたい990円になっています。寒さ知らずで快適に過ごせるヒートテックインナーなんですが、やっぱりね、この秋冬を少しでも暖かく過ごしたい人、必見のアイテムになっていて、まあ、シンプルにね、やっぱちょっと暖かくなります。ヒートテック着るのか着ないのかって大違いなんで、もうね、やっぱ着てる人って常に着てると思うんで、あんまり実感してないと思うんですけど、一回これ試しに着ないでいると、結構違うなって体感できると思います。それぐらいヒートテックって優れていて、やっぱ990円で買えるんでコストパフォーマンスも抜群ですし、ヒートテック買いたい人ってまとめ買いすると思うんですよ。なのでこういったセール期間中にまとめ買いするの超おすすめです。お買い得です。で、これって自分が暖かくなるだけじゃなくて、皮脂とかが直接ねこういったトップスにつかなくなるんで、洋服の寿命も長くなるんですよ。なので長持ちさせることができるんで、990円使って1枚ヒートテックゲットしたら990円以上の価値絶対あります。冬でもね寒さ軽減できて、好きなファッションをね楽しみやすくなる必須アイテムになってます。
やっぱりファッションこれから頑張ろうって思い始めた時ってパンツから頑張った方がいいんですけど、パンツ1個いいの手に入れたら次は春夏でも秋冬でもそのシーズンに合った高機能インナー手に入れるべきなんです。結構序盤で手に入れるべきアイテムなんで、ヒートテックまだゲットしないって人は絶対ねゲットしてほしいなって思います。これまあヒートテックにこだわる必要ないんですけど、秋冬用の高機能インナー、秋冬だったらそれは絶対ゲットしてほしいなって思います。ただヒートテックって化学繊維入って化繊がちょっと肌に合わないよって人もいるんで、そういった人はねちょっとねヒートテックはやめておいた方がいいかもしれないです。でそういった人たちに向けておすすめなのはこういうアイテムだよなんていう秋冬の高機能インナーを全部まとめて紹介なんていう動画もね撮ろうと思っているので、そちらも気になるなんていう方はねぜひね、僕の YouTube チャンネル登録していただいて、そういった動画お待ちいただければ幸いです。ということで今回の年末祭アイテムのラインナップめちゃめちゃ良かったんですけど、その中でも女子は9990円になってるハイブリッドダンパーカー、僕身長170センチ体重55キロなんですけど L サイズでちょうどいい感じなんで、普段より皆さんねワンサイズアップして購入するのがおすすめです。でおすすめからはブラック一択、これ絶対ね買って損のないアイテムなんで見逃さないでおいてください。ここからね年末年始になるんで、ユニクロだったり GU だったり他のブランドも一気にねセール始まってくると思います。そういったセール情報もねしっかりとね動画で伝えていこうと思うので、そういった情報見逃したくないなんて方はぜひチャンネル登録してお待ちいただけたらなと思います。ちなみに僕はシティというオリジナルのアパレルブランドを展開していまして、毎週金曜日に新作アイテムをリリースしています。概要欄にストアのリンクを載せておきますので、おしゃれなアイテムをお得な価格でゲットしたいなっていう方はこの機会にぜひチェックしてみてください。ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。